皆さんこんにちは、ウーアチャンネルのしろっこです。よろしくお願いします。本日は新春レース第2弾ということで、1月6日日曜日にですね、四玉さんの方で今年初レースが行われるということで、そちらの方に参戦してまいりました。ちなみに白子、去年っていうか一度もなんですけれども、四玉さんの新旧ですよ、古い方の四玉さんでも新しい方の四玉さんでも、なんと店舗大会で入賞したことがありません。ヒートを取ったこともありませんということなんですよ。定員がね40名なんで、40名しかいない大会だから、まあやってりゃいつかみたいな感じに思うかもしれませんが、もうその内容が濃くてですね、もう来るレーサーも一人一人が誰が優勝してもおかしくないレベルのレーサーさんばっかりでですね、もうちょっとねやっぱり抑えていくとか、まあそういったものは一切できない。もう常にトップタイムを意識して、それをねもう5回ぐらい綺麗にぶち込んだやつの優勝だみたいな、なんかそういった感じのレースになっております。非常にねレベルの高いレースになっておりまして、まあいつかね、ここで優勝できればなと思っております。それではですね、早速レースの方行ってみたいと思います。タイガの今年初レースはなんとヒロト君とてるたま君とのレースになります。さあスタートして、一番最初かなり出遅れてスタートしてしまったんですが、平面で取り返して、これタイガがトップになります。トップに出たんですけど、これちょっと速度が出すぎですね。やっぱり5歳児がワンバーシャーで戦うっていうのは結構難しいと思いますんで、また今年もね2019年版の簡単 AT と、考えてみたいと思います。そしてね、このままてるたまくんがジュニア優勝ということで、本当におめでとうございます。さあ4玉で取りやすいようにカメラを変えたのは皆さん気づいてますでしょうか。さあラッコさんのレースでスタート。さあラッコさんがかなり軽快に飛ばして、相手の方はこれはかなり抑えてきてますね。コースアウト率が非常に高くて、今回も完走率が 30% 未満だったかな、そんな感じでしたので、さあそこで攻めていったラッコさん、これはかなり差が開いて、速度的には問題なしの完勝ですね。さあ白っ子の1回戦はなんと有名レーサー陣之助さんとの勝負になりました。さあスタートして、さあ白っ子が飛び越しに対して、陣之助さんはかなりブレーキで抑えてきてますね。ちょっとブレーキ引っかかってしまって、その隙に白っ子が大きく逃げます。さあレーンチェンジも超えて、外側から結構ギリギリまで飛んでるので大丈夫かなとは思ってたんですが、これでなんとか3周目ファイナルアップですね。これを決めれば、さあ決まってゴールと。ありがとうございます。さあピーちゃんさんのレースですね。お相手がエグい、ケースタリさんとタケちゃんさんですね。さあなんとこの、ちなみにこの真ん中のタケちゃんさんのマシーン、こうみんなハイパーダッシュとかなんですけど、一人だけアトミックチューンです。さあトップはタケちゃん選手ですね。さあ他の人が飛んでしまいまして、タケちゃん選手もと思ったんですが、ここで全車コースアウトとなります。さあラッコさんの2回戦となります。スタートして、最初に飛び出したのはラッコさん、内側からネコイさんが追いかけます。さあ猫井さん、これかなりいい速度で走ってますが、ラッコさん追いつくことができるか。さあどうだ、内側からラッコさん、おっとここでラッコさんコースアウトしてしまいまして、さあ猫井さんファイナルアップですね。さあこれをきっちり決めれば猫井さんの勝利となります。おめでとうございます。さあ白っ子の2回戦ですね。スタートして、最初に逃げたのは白っ子ですが、内側から一気に平面で置いてかれます。さあまだわからないぞ。さあインアウトの差があるから、まだちょっとわからないんですが、さあかなり速度差があるように見えます。さあここで追いつけるか。さあ内側からやってきた。さあ、あレーンが変わってしまって、ここで相手の方が勝利と。おめでとうございます。第2ヒートラッコさんの1回戦ですね。さあお相手が宇野沢さんですね。さあラッコさんが先行して、後ろから宇野沢さんが追いかけますが、宇野沢さんこれコースアウトしてしまいます。ラッコさんがこれを決めることができればなんですけれども、ここでラッコさんもコースアウトと。残念。ドンタマのレースはですね、1回戦2回戦再レースなしということで、コースアウトすれば2人とも、もう終わりという鬼畜な感じになっております。さあスタートして、さあ白っ子が今入ってるんですが、ここでコースアウトしてしまって、2台とも仲良くコースアウトと。残念。あと第2ヒートの決勝戦はチームはヒロト君とね、コーシーパパ選手の試合になります。さあ内側から VS でヒロト君が逃げる、外側からコーシーパパ選手が追い上げますが、どっちが勝つのか。2人並んで、ここ危ない。さあ入って、
さあレーンチェンジも超えて最後外側から、おーっとちょっと差が開いてしまったか。さあまだ諦め、あーここでヒロト君かなり引っかかってしまいまして、そのままコシンパンパ選手、おめでとうございます。ラッコさん第3ヒートですね。お相手はなんと総帥さんですね。さあスタートして、スタートでラッコさんが逃げて後ろから総帥さんが平面で追い上げるといったの感じ。もう横並びになってしまったが大丈夫ですか。おっとここで総帥さんがコースアウトしてしまいまして、ラッコさん入ってしまえばの状態ですね。さあ内側から来てるよ、ラッコ来てるよ。ちょっと向こう側が見えにくくなってるけれども、外側から帰ってくるか、帰ってくるか、帰ってこない。白っ子のラストチャンス、お相手がシュリンプくんですね。決めることができなければ、さあ今年の初レースも4玉3大会で勝つことができなかったとなる。さあ速度は拮抗してる。内側の白っ子がちょっと前に出た。次インアウトが入れ替わりますからね。ここでシュリンプくんがまた前に出てくると思います。さあ並んだ、並んでジャンプした、両方コースアウトした、終わった終わった。いやいや、まだチームウーアには秘密兵器がいますから。ピーちゃん選手が第3ヒートですね。さあ前回からねすごく調子のいいピーちゃんさん、さあ安定の走りを選んで前の方の後ろを走っていきます。さあ前の方が LC でコースアウトしてしまった隙にピーちゃんさん、これ入ってしまえばゾーンで内側からファイナルラップですね。さあ走りが綺麗、そして安定しててね、なんか見てて安心してられるような走りですね。さあそのまま2回戦に上がりました、おめでとうございます。そのままピーちゃんさんの2回戦となります。スタート、スタートして、さあ今回も安定を選択して、前の方がこれコースアウトしてしまってピーチャーさんそのまま完走して次に勝ち上がりました。そして準決勝で当たったのはなんとガガンさん、ガガンさん VS ピーチャーさんのレース。さあスタートして、さあ速度は拮抗しているように見えますが、ガガンさんがやや平面で出し抜いてますね。さあここでガガンさんコースアウトしてしまいまして、残るはピーチャーさん。さあここも決めることができれば入ってしまえば決勝になります。さあ決勝に勝ち上がることができるか、いいですね、そのまま入ってそのまま決勝進出、おめでとうございます。絶対に飛ばないっていうのはかなりのプレッシャーではありますからね。この牛久のヒロさんも僕の中ではもう全然飛ばないイメージがある、絶対に飛ばない同士の戦い。さっさとスタートして、どっちが勝つのか、いやいや牛久のヒロさんの方が速度ではね、勝ってるように見えます。きっちり決めてきそうな気配はありますが、まだわからない。さあファイナルアップ、さあしっかり、これは文句なしのパーフェクトな走りになってますね。さあ綺麗に決まってそのままゴールと、おめでとうございます。2019年1月4玉グランプリ総合優勝候補、スイッチオンシグナルに注目。はい、スタートしました。先ほどと同じ展開に、右側からコーシンパパ選手が攻める。さあ、2周目に入ります。ブレーキの、どんどんヒロミ選手がちょっと気が変わってしまったのか。さあ、ファイナルラップに入る2台。先を行くのはコーシンパパ選手、ドラゴン、決まるか、決まって、ぐるっと回ってゴール戦、おめでとうございます。2019年1月4玉グランプリ総合優勝はコーシンパパ選手、おめでとうございます。はい、ということで、まあ、コースもねもちろんなんですよ。かなりね考え込まれて作られてるコース でそこにねレベルの高いレーサーさんたちがガッと集まって本気の勝負をする4玉がねホームコースで本当に良かったと思わせられています。最終的な目標はやっぱり入賞して、やっぱり優勝するっていうところなんですけれども、やっぱり段階を踏んでいかないと難しいかなとは思いますので、日々ね4玉さんの方に通って練習したいと思いますので、ぜひね4玉行ってみたいなと思う人はね遊びに来てください。はい、ということで次のね、レースについてなんですけれども、新春レース、まあ本当に今新春レースから公式まですごいちょっと忙しくなってきてはいますが、次は1月13日ジョイフルホンダね富里店だったかなで行われますジョイフルカップの方に参戦してまいりますので、そちらの方ね遊びに来れるよっていう方はぜひ遊びに来てください。個人戦、そしてねチーム戦、そして04っていうのがあってね、04マシンまでね手を出せるかどうかっていうのはわからないんですけれども、一生懸命ねマシンを作って参戦したいと思っています。この動画が面白かったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。